なんかね、声出ってるのをなんか一緒に練習、なんだごちそうさまでした。あ、グーブいただきます。の白焼き。あったよな、あ、豚肉しか書いてない。これ。紅しょうが来た。大丈夫。これ入っちゃった。これにちょっと入れて。おいしい。辛いのもともとに辛いの好きだもんね。ゆっくり。美容的なね、やつね。うん、そうそう。食べる？俺とシェアしたらいつもそうだね。一つやと思う。ごちそうさまでした。